Oui. わかってたよ。秘密兵器なんか存在しないって。失敗したのか？どうして？ エレン、どうして私がわからない？いや、作戦は失敗だ。撤退するぞ。待て。敵はまだだ。回収するまでエレンを巨人から守るぞ。彼は貴重な存在だ。彼らは勝者だけ。置いてはいけない。作戦を変えて彼を守るんだ。こいつのために今回数百人は死んでる。 ただ捨てるなんて正気なの。なら教えてくれ。人間性を保ったまま人を知らせる。どうやって巨人に勝つ。了解だ。サッサバイト。私が知るわけない。なら俺たちはあの人間兵器とやらに命を投げ打ってけなげに尽くすしかない。 しのいだな。しかしそろそろ限界が近いな。罠を起動してくる。高速用の装置だけど足止めには使えるはず。俺はもっと前線に出て巨人を食い止める。俺も行くぞ。いや、あのガキは頼んだぞ。ついてきてほしい。私も行こう。敵視司令からの伝令かもしれない。確認してきてくれ。ここは俺に任せろ。 ミカサ、いいところに。仲間と外れた。一人じゃ手に負えねえ。手を貸してくれ。もう一押し。確かに作戦は失敗だったんだ。ならさっさと撤退しようぜ。待って。一緒に仲間を集めてほしい。エレンを守るために人手がいる。 エレンも蹴散らして。分かったよ。次。
縁談、助けが必要だな。狙う。救援要請か。待ってろ。邪魔しないで。失敗の縁談が出たのにまだ巨人の誘導任務を続けてんのか。一人では危ない。一緒に行動した方がいい。撤退命令が出たわけじゃないだろ。僕は任務を続けるよ。潰す。僕も大丈夫。ミカサたちも気をつけて。蹴散らしてやる。巨人と戦ってるぞ。お前らか、手伝ってくれ。次もう一押し。コリー、無事でよかったぜ。怪我はないなら、ごめん。一緒に戦って。ああ、けどなんでこんなところにいるんだ。作戦はどうなった。巨人が侵入しすぎた。エレンを守るため仲間を集めている。なら俺も手伝うぜ。あの縁談、助けが必要だな。かっさばいてやる。思い知れ。頼む。了解だ。一投し。ここまで来て。暴走して岩を運ぶ前に倒れた。仕方ないのだ。エレンも守っている。邪魔しないで。僕に考えがある。一緒にエレンのところへ行こう。まずい。こんな時に。アルミ、私のそばを離れないで。
反応がなかった。誰がやっても意味がない。やるだけやってみるよ。とにかくエレンのところへ急がないと。僕がエレンをここから出す。後頭部から同じにかけて縦1メートル横10センチ。大丈夫、真ん中さえ良ければ死にはしない。ただほんのちょっと痛いだけだ。アルミ、地獄の世界なのに、どうしてエレンは外の世界に行きたいと思ったの？どうしてだって、そんなの決まってんだろ。俺がこの世に生まれたからだ。我々の命と引き換えにしてでもエレンを扉まで守れ。無理やり接近してでも巨人どもを俺たちに引きつけろ。救援要請か、待ってろ。本当だな。
岩を持っているから他の巨人に反撃するのは無理だ。エレンは私が守る。狙う。人類が今日初めて
巨人に勝ったよ。